K の梅田彩香です。チーム K の大島優子です。私たち AKB48 はチーム A20 名、チーム K16 名、合計36名でここ秋葉原にある AKB48 シアターで毎日ライブを行っています。このプロジェクトが始動して早くも1年が経とうとしています。 AKB48 を初めて知る方も、またそうでない方も、私たちをさらに皆さんに知っていただこうと秘蔵映像満載でお送りする、題して AKB48 ヒストリー始まります。2005年夏、AKB48 プロジェクトが始動。会いに行けるアイドルをコンセプトに、雑誌、インターネットで次世代のアイドルを目指す女の子を募集。全国から約8000名の応募が殺到しました。2005年10月30日、AKB48 最終オーディション。厳選な審査を通過した45名がオーディション会場に集まりました。この中にリナティンと高めのいるんだよね。いるいる。いるんだよね。ユディね、うん。すごい緊張してもう覚えてないんですよ。うん、ダンスとかねすごく難しかったよ ね。この日私たちチーム A の20名が選ばれたのです。おはようございます。おはようございます。11月3日早速レッスンがスタート。レッスンとか辛くなかった？辛かったね。辛かったな。辛かった。筋肉痛だらけでさ。やったことないことばかりだった。怪我してた。足怪我しちゃった。危機感がなさすぎる。みんなが頑張る世界だから、同じだけ頑張ってたんだったらダメなんだよ。甘い。君たちは今、まだ芽が出てるか出てないかもわかんないぐらい。ちゃんとしたスタッフがいて、一流のスタッフがものづくりをしてて、食べるものもちゃんとあって、君たちはそれを何で返さなきゃいけないかっていうと、最高のステージに立つことなんだよ。最高のステージに立ったのは、死ぬ気で練習しなきゃダメ。はいはい。今まで甘すぎたよ。もし、自分で夢を持ってそれを叶えたいなら、叶えるのは私たちじゃない。うわ、泣いてる。自分自身。11月18日、レコーディング。一瞬の出来事が未来に悔いをの。シアターの工事も同時進行で行われていました。12月7日、プレス発表。12月8日、ついに私たちのホームグラウンド AKB48 シアターがグランドオープン。だってちょうど僕言ってたけど結構傷つけるみたいな。マイゼル、マイゼル。緊張したからかな。そうだよね。今でも思い出すと泣きそうになるんですけど、本当に那須先生がねこの時激励に来てくれて、本当にこの言葉で、ね、高見ながら泣きそうになる。泣かないで、ね、みんな感激してるね。嬉しかったよね。あったかすぎて。もう番号とか間違えて緊張とかもあるもんね。ドキドキしてる。気にしなくていい。いっぱいいっぱいやってきたことを全部そのまま出せば大丈夫だ。AKB48。 おお、これで始まったわけか。今でも初日は覚えてる。パーティーってなった瞬間がね、そうすごい、やったよね。あ、この時最初スカートひらりはちょっと5人だったんですよね。あ、そっか、本当だ。よかった。いいね。涙出てくるよね。聞いてたら。セクシーなね。セクシー。ありがとうございます。初舞台は無事終わったのですが、オープン当時のシアターは空席だらけだったんです。
当時カフェの店員だったマリコちゃんも寒い中ビラ配りをしてくれたんですよ。みんな一人でも多くの人に知ってもらえるように頑張ったんです。ありがとうございます。それから1ヶ月後、見てください、この盛り上がりを。お客さんもだんだん増えてきたんです。2月1日にはデビューシングル桜の花びらたちをリリース。2月4日にはシアター始まって以来初の満員御礼を迎えることができたのです。この時は本当嬉しかったよね。楽屋でみんなで大騒ぎでした ね。2月14日バレンタインデー。ねえねえ、 AKB48 シアターの名物って何？それはもちろんサプライズ。この日はお客様に日頃の感謝を込めてチョコレートをプレゼントしました。2月19日 NTT ドコモさんのご協力によりテレビ電話オーディションを実施。いつも学校に行くときに、わー、かわいい。約1万2000名の応募の中から54名が最終審査に通過しました。違うね、変わったね。真ん中分けだね。2月26日最終オーディション。ゆうこた、覚えるの大変だったね。緊張したね、やっぱり。緊張した、でもこの時とかも前に出てって頑張らなきゃとか思ってあ、めっちゃこれは合格ノートかな。この日私たちチーム K の16名が選ばれたのです。3月2日、チーム K レッスンスタート。この時はもうね、ほんと歌とかさ、振りとか覚えるの大変でさ、頭パンクしそうだった。すごい頑張ってる。夏先生とかね、初めて見た時ね、うわーって思ったもん。あ、本物だと思って。すごい、でもやっぱ毎日レッスンしてるとすごい悪戦苦闘だったね、いろんなことに ね。4月1日、1ヶ月のレッスンを頑張ったチーム K、初舞台の幕が上がりました。うわぁ、始まった。この時はね、お客さん満員だったんだよね。いっぱいだった。いいなぁ。でも、なんかその後徐々にやっぱ、入んなかった。入んなかったね。そこで悩んだりもしたね。そうだね。頑張らなきゃって、お客さん入れなきゃってね、必死だったね。すごい。でも焦ったりもしたけど、でもやっぱり、汗かくことは素敵だなって素晴らしい。そうだね、懐かしいな、なんか、この前のはずなんだけどね。そう、たった何ヶ月かの前なのに、すごい懐かしい。それほど思い入れがあったのかもね。だって初めて覚えた振りだしね。そうだね。4月8日、実は私の誕生日なんですよ。4月8日って48じゃないですか。いやいやいや、普段はチーム A とチーム K って同じ舞台に上がることはないんですけど、特別に私服で飛び入り参加させていただきました。公演日が誕生日だとお客さんから祝ってもらってすっごく嬉しいよね。嬉しいですよね。嬉しかった。5月25日、ともちんこと板野智美ちゃんのピンチヒッターでチーム A の舞台に上がらせてもらいました。チーム A の舞台ってどうだった？ねえ、楽しかったの。でもチーム K の舞台と全然違くて、お客さんもいつもと違ってたから、なんかね、新鮮さがあった。しかもこの日は私一人だけチーム K でしょ。だからそういうなんか不安もあって、だけどチーム A のみんながすごい仲良く楽しくやろうって言ってくれたから、すごい安心してできたって。お疲れ様です。はい、楽しかったです。すごく。次はあれですね、 UDX ですね。ちょうどイベント、それも楽しいですね。6月4日秋葉原 UDX での AK 初の合同イベント、セカンドシングルスカートひらりの発売イベントに約1500人を動員。いや、メンバー全員で一緒にやるのなんてさ、初めてだったから、なんか新鮮だったよね。
7月23日には史上最大のサプライズ、 AKB48 メンバーと行く花屋敷ツアーを開催。普段あんまり遊びに行けないから、ファンの方とバスの中でカラオケやったり乗り物乗ったりして楽しかったよね。楽しい。ジェットコースターマジ怖かった。またこういうイベントをやりたいね。やりたい。最後にみんなで記念撮影して夏休みのいい思い出ができました。この度 AKB48 がメジャーデビューを果たすことを決定しました。8月20日の公演でついに AKB48 がデフスターレコーズからメジャーデビューすることを発表しました。この日はチーム A の公演でファンの皆さんとハイタッチしてお祝いしたよね。だね。ね。10月25日メジャーデビュー第1弾会いたかったをリリース。やったー。駆け足で AKB48 シアターのヒストリーをご紹介したのですが、私たちの魅力が伝わりましたでしょうか。え、伝わってない。ではぜひ一度ドンキーホーターキャバラ8階にある AKB48 シアターに足を運んでみてはいかがでしょうか。 AKB48 シアターの魅力はなんといっても舞台と客席の近さ、そこで生まれるライブでしか味わえないコミュニケーション、そして何が起こるかわからないサプライズ、ユニットシャッフル。とにかく一日として同じステージじゃないので、皆さん遊びに来てください。お相手は高橋みなみと中西里奈と梅田彩香と大島優子でした。それでは AKB48 シアターでお待ちしてます。バイバイ。私バッタ界のチャンピオーネを捕まえました。どんどん溢れ出す汗も
回動かしますね。すがすがしい感じで。あの返すときに告白しようかどうか悩んでる。その人に。ね、まだ目が似てる。その目、その目。完璧です。なんか久しぶりにちょっとなんか体力使ったって感じしますね。うちは多分相当な体力使ってずっと寝てたと思う、はい、誰よりもいっぱい寝てたと思う。初めてこういう撮影をしたんで。渋谷ということで楽しみたいと思います。よろしくお願いします。